トランポリンで跳ねてたら大気圏に突入した皆様こんにちは。東の地で、え？別ってこれ、え？入園組じゃな？一変したよ。ルカさん。入園別って入園別って入園別って別件別って別件別って、この佇まいスマイルブラックだ。ホワイトハウスのような安心感ある。なんで急に、なんかあんまりこのショー出てこないなって思ったら、キングダムの吉沢亮かよ。ありがとう。案内ありがとう。あ、ドクポジもいる。え、医療関係で何か任務があったってこと？別って入、うわ嬉しい。今舞い上がってる、少し早い桜だね。あ、テディ誰ダフィンに傷つけたの？例えば君に傷がついて、私が泣き出しそうになった時は、傷の線を増やしながら涙くじしてあげるよ、その顔に。テディも本当にひどいよね、商売道具に傷つけるの。ここが腕利きの情報屋がよく出没するという酒場。うわー嬉しいだろうな、テディ来てくれて。ファンさせてあげて。おっと、あ、バッタ浜野くん。お、あっちで掛け事してんじゃん。俺も混ざりに行こうかな。バッタ浜野くん、任務してちゃんと。花丸さん、花丸さん、遊びできているじゃありませんよ。うわーいいねこのコント。おう、分かってるって。うん、いつも通りだな。なあ、でその情報屋の男ってのはどいつよ？情報屋か。あ、ドクポジは別に、はい、ドクターの要件で来てるわけじゃ。あそこです。あそこ。私は、私と彼は顔なじみなので、まずは私にお任せください。あ、知り合いなんだ。え、大丈夫？東の大地の知り合いって、え、どんな見た目してるんだろう。サングラスしてマスクして、で全身黒スーツなのかな。うん、うん、よろしくね。どういう見た、やっぱサングラスしてマスクして黒スーツに黒いハットをかぶってる、全然怪しくないタイプの服装してるのかな。音聞こえる？ユアンってなるのかな、音だけで。ユアン、やっぱ結婚生活とかさ、30年ぐらい続けてると足音だけで誰が帰ってきたか分かるようになるのかな。失礼。お、スマイルブラック、失礼ブラック。ん？情報屋だ。おやおや、誰かと思えば東雲夕飯少佐じゃありません。え、大丈夫なのこの情報屋、元軍人？いや、今は悪魔執事の夕飯氏とお呼びした方がいいですか。え、何これ、皮肉で言ってるの？うん、私が悪魔執事になったことご存知だったんですね。確かに、だって情報シャットアウトされてるよね。それはもちろん、私は情報屋ですから。情報屋ってどこまで情報してるの？え、まあ、インターネット社会だから情報屋ってどこまで知ってるのか分かんない。それにしてもお久しぶりですね。お元気そうで何よりです。 X で全部調べてるのかな、インプレッション稼ぎとかから。そちらこそ。うわ、たわいない会話だけど探り合ってんだろうなこの二人は。ね、どうするこれから。多分胸元に二人ともいつでも目をつぶせるようにピーナッツ隠してる。ところで悪魔執事が4人も揃って私に何のご用で？え、あ、情報屋に、え、ん、待って、情報屋から呼んだんじゃないの？とりあえず奥の部屋へ移りましょうか。ここは瞳があります。大金を見せる場所としてはふさわしくない。わ、ドクポジ、マナーだよねそれが。確かにね、スーツケースとかね。え、宝くじとか当たった時ってどういう場所で見せるんだろう。ファミレスで見せないよね。あ、1億円ですって。なるほど、ということは仕事の依頼ですか。そうです、入り江です。わかりました。かつてのお得意先のユーハンさんのご紹介ということなら。あ、お得意先なんだね。へえ。
じゃあ結構夕飯で稼いでたところあるんだ。喜んでお話を伺いましょう。では奥の席へどうぞ。椅子スライドしながら行きましょうか。拷問部屋みたい。それで何が知りたいんです。何これ、サウナ室？ん？うん。ええ、実は今回あなたを訪ねたのは、私たちが今いつ腹パンしてもおかしくないよね、情報屋に。そういう雰囲気を醸し出した部屋に見える。あれ、これラッティンが閉じ込められてた部屋もしかして。はい。最近東の大地で頻発している貴族サライについて情報を集めるためです。え、じゃあさ、パワハラサンバもこの貴族サライにさらわれたってこと？天使じゃなくて？あ、天使が貴族サライなの？え、どうなんだろう。貴族サライですか。確かにここ最近話題になっていますね。注目の人だ。売れっ子タレント？サルディスケの支配に協力していた貴族を何者かが誘拐してるとか。え、死刑ってこと？それ死刑ヒーローみたいな感じ？もしかして。しかしその調査をどうして悪魔執事が？気になるかじゃない。だってパワハラサンバと関係あるならさ、野放しにできないよね。イースト諸侯同盟からグロマナー家に協力の要請があったのですよ。え、でもどっからその情報は得てるの？そのこの貴族はサルディスケとつながっていましたよっていう確証はどこから得てるんだろう。どうやら貴族サライは東の大地だけでなく各地を転々としながら追っ手を逃れているようですから。相当なやり手だな。え、誰だろう。羊じゃないよね、さすがに。え、待って、え、羊の場合もあんの？え、そうですね。狙われる貴族側としても一刻も早く犯人を捕らえたいということなのでしょう。貴族側の犯行だったら、あ、違う、羊側の犯行だったら犯行動機はまああるよね。だってえ、まさかないよね、さすがに。え、どうなんです？なるほど。え、ちょっと待ってよ。え、怖いんだけど、この部屋さえ床抜けない？でもまあ、サルディスケの支配に手を貸してたんだから恨みを買うのは当然な気もしますけどね。あー、テディ、テディはやっぱり私と繋がってるね。いや、そうだよね、ダッフィー。そうだよね、だってうふ、気持ちとしては私も同じ感想だけど。あ、てかドクポジとさ、ダッフィーの会話なんてなかなかなくない？あんまりここ関わりないよね。イースト諸侯同盟の中には当然サルディスケを見限ったかつての新サルディス派も多くいる。新サルディス派？新ゴジラみたいに言われても。成立したばかりの諸侯同盟はまだまだ生態が不安定だし。確かに思ったより雲隠れしてるかもね。うん。新しい秩序の確立にはたとえ元サルディス派の貴族だろうと彼らの協力が必要なんだよ。いやー、そうだろうね。だからトップを取らせないようにしないといけないっていうのもあるよね、きっと。また腐るから。そんなわけで諸侯同盟としては仲間が誘拐されるのを見過ごすわけにもいかないわけさ。はあ、なるほどね。ああ、利用できるならアクトだって手を組むって感じ？たとえ外部の力を借りることになってもね。まあ、いやでもな、正直な、やったことを考えれば到底許されませんけどね。そうだな。まあグロバナー家としても恩を売れるうちに売っておきたいだろうしな。まあ感情的になっちゃダメか、ここで。ええ。はあ、そういうことでしたか。事情は理解しました。本当に？あのさ、で実際のところどうなんだ。貴族サライに関する情報は持ってんのか？まさかそんな情報があったらとっくに貴族に高値で売りつけてますよ。ないんかい。ただ
噂程度であれば耳に入ってみますがね。なんで？噂？ん？噂ですか？ええ。え、何？どこで？ヤフージャパン？噂によると北の大地でまた貴族の一行が襲われたとか。なんでそんなに戦が始まろうとしてる今？襲われたということは例の貴族さらいの犯行ですか？わ、テディいいですね、いい質問ですよテディさん。その前のめりな姿勢、皆に見習ってほしいものですバッタ花丸くん。そうらしいです。ただこの噂の妙なところは、うん、どうやら今回はその貴族さらいを撃退したらしいのですよ。え、返り討ちにあってる、孔明の罠。え、貴族さらいを撃退、え、そんなことがあっていいの？ちょ、定番と崩れるよそれ。あのさ、貴族さらいを捕まえたってことか？もしそうなら事件は解決じゃん。そうだよね、組織化されてたらトカゲの尻尾切りになるけど。わざわざ俺たちが情報収集に来ることもなかったな。でも噂でしょまだ。いえ、捕まってはいないそうです。その代わり誘拐された人もいなかったようですが。どういうこと？だからただただ防御できた、防御に徹したってこと？まああくまで噂ですよ。そして噂には尾ひれがつくものです。確かに。おもひれー。あ、今情報あげたから情報代ちょうだい、情報や。例えば以前貴族さらいの襲撃にあった兵士が壁ドンして今情報屋に。まだ喋る。目にも止まらぬ速さの白い影に襲われたと上事のように証言してという話もあります。いや、え、貴族さらいってやっぱ天使なの？あ、堕天使？いや天使。え、待って、天使がさ、なんでわざわざサルディス家の残党を狙って誘拐してるの？別にサルディス家の残党である必要はないよね。なぜ？何が起きてるの？白い影？それじゃあまるで怪談だな。ねえ、稲川淳二がネタまた一つ手に入れたね。要するに犯行の様子すらはっきりしないということですね。え、でも白い影ってことはっていうことだよねきっと。え、それかマイアンか。もう白すぎ、肌が白すぎて白く見えたとか。白飛びしちゃった。ええ、大した情報がなく申し訳ない。え、白すぎて。え、ノンスタイルの石田さんじゃないよね。ですが大金を受け取った以上はそれに見合う情報を手に入れてみせますよ。え、ノンスタイルの石田さんじゃないなら誰だ？ちょっとわからない、白すぎてっていうのは。天使しかないと思うんだけど。ふふ、期待していますよ。え、でもノンスタイル石田さんの線も多い一応。うん、サルディスケが没落した今あなたにとっても大口の顧客は逃がしたくないはずだ。いやでもさすがにないか、だって石田さんが誘拐とかしなさそうだし。いや、しないだろうし。これはこれはよく分かっておいでで。あ、でもこの世界にさ、ノンスタイル石田さんがいたら多分その石田さんがもしかしたらって疑われることになるよね。いるのかな。わかりました。今後の関係づくりのためにも有益な情報は真っ先にお知らせしましょう。あ、お知らせありがとうございます。それでは早速調査にかかります。他に聞いておきたいことはありますか？ポケモンセンターのお姉さんみたいになった急に。では、それでしたら最後にもう一つだけ。欲張るねドクポジ、まだ行く？襲われた貴族の名前は分かっているのですか？あ、確かに。ええ、私が聞いた話ですと、襲われた貴族、かつてサルジス家の傘下にあった青鸞家の一個。青鸞家？知らん。セイランは知らん。逃がしただと？あ、セイラン家当主。
は、申し訳ありません。あ、怒られてる。えりすぐりの精兵を集め、万全の体制で迎え撃ったのですが、それでも半数の兵士が犠牲となり、半数の兵士し、しかし敵勢を忘れることには成功しました。天使を兵士が、遺体は確認できませんでしたが、あの深手ではおそらく、じゃ天使じゃないな、知能天使ではないよね、間違いなく。もういい、下がれ、セイラン当主。でもサルディスキの残党でしょう、この人も首切らなきゃ。犯人の遺体が確認できるまで報告に来る必要はない。あれ待って、パワハラしないの？ははは、失礼いたします。嘘、この後出ようとしたら拳銃で撃つんでしょ、ピストルで撃つんでしょ、パターン。あれ撃たない？ふん、無能どもが。あ、無能どもだって、口悪いな本当に。積み荷の情報をわざと流してうまくおびき出したというのに。積み荷の情報をわざと流して、ちょっと待って、じゃあ天使じゃない？待って、どういうこと？使える手駒が無能ばかりでは策を講じる意味がない。いや、なんかさ、パワハラサンボもそうだけどさ、結局失敗してるのはあなただよね。あなたの作戦が失敗してるよね、結局。多分最高級のトリュフをギットギットのミックスジュースにしちゃうタイプだ。吹雪が強化戦士を作りたかった理由がわかるというものだ。強化戦士、うわ、真っ黒合宿みたいだね、半グレ合宿みたいな。コンコン、失礼します。カッカ、またカッカ。なんかすごいお偉い方だね、なんか和を感じるし。任侠の世界なのこれ。例の貴族さらい、まだ捕まらないようですわね。あ、例の貴族さらい、まだ捕まらないようですわね。誰ですわね。私、怖いですわ。女方がいる。心配するな。相手が何者であろうと、決してお前に触れさせはしない。誰？それにもう次の手は考えてある。右肘を左肘に当ててごらん。そうすると右肘が左肘に重なるだろ。そうすることで自分の顔は守られるってわけさ。これが私の作戦だ。さすがカッカ。それで一体どんな手を？ああ、優秀な手駒が足りなければ借りればいい。他人から借りるってこと？手駒を？無理じゃない？奴らほど護衛に適した者たちはいないから。羊のことかこれ。おい、セーラン、巻き込むな。奴ら？それってまさか。巻き込むなよ。巻き込むんじゃねえよ。ああ、悪魔の屋敷に住む者たち、お前が一番の悪魔だよ。悪魔羊？お前が一番の悪魔だ。怖いか？ファリン。ファリン？いえ、カッカがおそばにいれば怖くありませんわ。何ファリンって？なんか中華系の方？ファリン。なんかすごい激しいプレイしそう、この二人。夜とか絶対繋がってるよね。夜繋がってる。サルジスキが没落した今、これからはカッカの時代がやってくるのですから。浸水してる。だって、なんか大人の匂いがするよ、この二人。ファリン、ふっ、それではグロバナーキに手紙を書いてくる。書くなよ、その住所教えてないから。引き返されるだけ。そちらの番犬を何匹かよこすようにとな。番犬だって犬扱いしてる。家主が犬なのに。
ね、住んでるのが犬なのに。じゃあそこは何？犬小屋なの？あなたからすれば。ひどい言いようだよ。サルデス家の犬が。悪魔執事ね。噂では、美目、秀麗な殿方が揃っているとか。え、なになになに？え、スカウトの人もしかして？ブッキングが上手い人、この人。え？お会いできるのが楽しみだわ。え、なんで？なんで近寄ってくるの？セーラン家。関わってもいいことなさそう。全部断って。着信拒否した方がいいよ。てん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 。え、なにこの人たち。顔見えねえし。え、なに？あれ？とある丘。すごい綺麗。なんかいつもオーロラだね。この世界。ザザザザザ。え？おお！出た。え、誰これ？これ誰？え、女性じゃないんだよね。男性だよね。男性って言ったよね。血は止まったようだな。え、まだ流れてたの血。ずっと一日中出血大サービス。この布切れが役に立ったというわけか。布切れ。あ、私のね、ハンカチーフね。え、でもなんか、体のラインが女性的なんだけど。セーラン家め、今回は不覚を取ったが。セーラン家の敵、じゃあ味方だ。セーラン家の敵は味方だよ。もう二度と。同じ鉄は踏まぬ。あ、味方、味方、絶対味方じゃん。うわ、やった、嬉しい。うわ、確定した。これ待っていろ、我が必ず救い出す。え、なんかすごい服着てない？え、なんかなんで再度肌見えてるの？ど、え、な、なにそれ、どういうつもり？あ、切られたのかな、再度。そして奴の息の根をこの手で。セーラン家の敵はグロバナー家の味方だからね。うわうわ、味方増えた、やった。あ、戻ってきた。守るために。守るため？アロの家に泊めてもらった翌朝、少し小さめのベッドで目を覚ますと。あ、小さいのか。多分体ギシギシだろうね。家の中にボスキとアモンがいないことに気づいた。え、なんで？警備してるの、まさか。どこへ行ったんだろう。おはよう、ボスボンジンさん。よく眠っていたようだね。わあ、すごいいいホテルです、ここ。食べログに星5つけときますね。ボスキさんとアモンさんなら2人で朝稽古に出かけたよ。朝から相撲やってんの？あの横綱たちめ。そうなんです。もう。ふふ。お腹が空いたら、そのうち帰ってきますよ。あー。なんか、朝から元気でいいね。白目向きながら、朝ごはん要求してくる、夫とかはいないの？ねえ。朝機嫌が悪すぎる、お嫁さんとかいないの？今のうちに美味しい朝ごはんを用意しておきましょう。美味しい朝、いいんですか？美味しいってつけちゃって、そんなハードル上げちゃって。うにゃ、朝ごはん、あ、むーちゃんだ。あ、むーちゃんは稽古行ってないんだ。え？むーちゃんはまだ寝ててもいいのよ。うわー、ここすごいいいよ。帝国ホテルかと思っちゃった。寝てる。幸せそうだな。ボスキとアモンが帰ってくるまでの間、俺はシナーさんたちと朝食を作って待つことにした。いいですね、もう豪華にしちゃう、どんどんと。どうしよう、何作る？じゃあ流しそうめん、焼肉にする。キンキン。はっ、はっ、もうダメっす。お、
本当に稽古してるんだ。倒れた。アモン。アモン。どうしたアモン。もうへばったのか。ああ、実力差そんなにあるんだね。おい。鍛えてくれと言ってきたのはお前の方だろ。それとももう気が変わったのか。ボスッキー。余裕そうだ。はあはあ、そういうわけじゃないっすけど。でも、ボスキさんと俺じゃそもそも実力が違いすぎるっす。ボスッキーはそうは思ってないだろうな、きっと。俺は。ついていくのがやっとなんだから、先にへばるのは当然っすよ。そういう割には以前よりだいぶ腕を上げたじゃねえか。うわ、見てるよね、見すぎだよね。なあ、訓練は嘘をつかねえからな。俺に隠れて鍛えてたんだろ。いや、すごい、新庄監督かな、ボスッキ。へへ、さあどうすかね、ご想像にお任せするっす。あ、もんもん。ああ。ふん、お前も変わったな。サルディスケなら間違いなくドーピング剤使ってたよ。面倒ごとうまく避けてきたお前が陰で泥臭い努力までするようになるとは。確かに変わるね、やっぱり。そうっすね。そうっすね。たとえ面倒でもやるべきことはやるっす。あ、いいこと。やっぱだらしない人はね、だらしなくてもこうやってやることでやってる人が一番かっこいいってバッターのマくんが教えてくれました。アレジ様も守るために俺も強くならないといけないんで。うわ、いいよその意識って私から言うのも傲慢だけど。よし、さてと、それじゃあ一息ついたところで。何？ボスキさん、もう一頑張りするっすかね。ボスキさん、もう一本。ビニール袋をかぶったまま試合をするっていうハンデを忘れば、ボスッキーに。いた。あ、うん、どうした、アモン。背中が痛むのか。失恋、どうしたの。いやー、なんでもないっす。え、はあ、ちょっと疲れが溜まってるみたいで、もう少しだけ休憩しようかなと。本当に、いたって言ってたよ今。ふん、そうか。おい。おい、アモン。上着を脱げ。うわっ！え？え、ボスキさん？やだな。急にどうしたんすか？いきなり脱げだなんて。チッ。いいから脱げ。背中をこっちに見せろ！そうだな。サマナイと一緒呼ぶぞ。そうすりゃ、主様たちの耳にも入る。聞いたことのない脅し文句。医者を呼ぶぞって。ごねてるご老人扱いしてる。はぁ、あ。はぁ、あ、分かったっすよ。何？ごそごそごそ。何？もう。あ、脱いだ！これでいいっすか？なんで半裸なの？ここプールサイドじゃないんだけど。うん。ふん、思った通りだ。何？新しい傷が増えてやがる。赤く腫れ上がってるじゃねえけど。おいおい、無理しすぎだよ。はぁ、あ。また自分で無知を打ったな。最近はだいぶ収まっていたはずなのに。あ、無知の話あった、そういえば。なんかお母様、お母様って言って、お母様の何を後悔してるのかわからないけど。きっかけはなんだ。別に、ただなんとなくっすよ。え、ふん、まあだいたい察しはつくがな。なんかすごい謝罪をしてたんだよね、無知打ちながら。ああ。ハウレスが悪魔化した一件以来、一人でへこんでることが多かったし、責任感を感じてるのかな。どうせつまらねえことでも考えてたんだろう。俺は何もできなかったとか。うう、ほんと遠慮がない人っすね、ボスキさん。まあ、言うこと言わなきゃこの世の中を渡っていけないよ。察しがついてたならそっとしておいてほしいっす。いや、可愛い弟分にそんなことボスッキーはできないよね。ああ。うるせえ、文句があるならもっとうまく隠しやがれ。わお、ボスッキーな、兄貴肌だからな。知られたくない奴の前で痛みに耐える仕草をしたお前が悪い。気づいて欲しかったのかな、もボスッキーにちょっとは。なんか無意識にジェスチャーで気づいて欲しいっていう行動に至っちゃったのかな。
と。さてと、傷が効く薬草はと。うん。別にいいっすよ、薬草なんて。まあ、確かにね、気づいてほしくなければ、うまく隠しやがれて、まあ、確かにね。はあ？お前は黙ってろ。傷口を見た以上、放ってはおけねえだろ。気づいてほしいから多分、体に出ちゃうんだろうね。きっとね。俺は。幸い俺はこの辺りの植生にも詳しいからな。ふん。ちょうどいいところに。何？アーモン。アーモン、染みるかもしれねえが我慢しろよ。何？どんぐり詰めてる？この樹液を薬草に塗り込んで。そんなの知ってんの、ボスッキー。うん？染みるって、ボスキさん。パチン。え？ムチ打ったよ。ボスッキー。ボスッキー、ムチ打ったよ。あれ？って、あれ？痛くない。どういうこと？何今のパチン。ああ、この植物の樹液には鎮痛効果があるからな。麻酔代わりってことか。300年以上前の記憶で合ってるか不安だったが、意外と覚えてるもんだ。300年以上前の、何？誰かにやってもらったの、その麻酔を。ボスキさん、不確かな記憶で薬を処方しないでほしいっす。森の中のやぶ医者さ。ボスッキーのセカンドネームできた。文句を言うな。元はといえば、自分に鞭を打つお前が悪い。遠慮ないね。じゃあ。よし、もう服を着ていいぞ。あ、そうだよ。まあ、趣味、それが趣味なら別にそのままで行ってもいいけど。おい。とにかく、自分を責めたきゃ、鍛錬を積むだけにしておけ。わあ、ボスッキーなりの気遣いだろうな。自分で背中の傷を増やしたって、強くはなれねえよ。これなんでだろうね、あ、もう。起きた。はぁ、言われなくたって、それぐらい自分でも分かってるっすよ。ボスッキーは心配してんだよ、きっと。見てられないんでしょ、仲間が傷つくの。だけど、いくら鍛錬しても、ボスキさんたちには全然追いつけなくて。ああ、そのもどかしさが自分でもどうしようもないっす。でもまださ、執事になってる年数が違うでしょ、全然。この二人じゃ。ハウレスさんが悪魔化したとき、同室の執事で俺だけ何もできなかった。ああ、思ってたんだ、そういうことを。仮にそばにいたところで何の役にも立たなかったと思うっすけど。うわあ、頑張って無理してる笑顔は辛いね。なんか、背景と合わない笑顔してる。自然体じゃないわ。一つだけ浮いてるよ、人工物が。そうっすね。むしろ、ハウレスさんに殺されちゃって。たかも。真面目に訓練なんて俺のキャラじゃないけど、足手まといになるのはもうダサいっすからね。ああ、なんか考えてたんだね。まあ、自分だけ唯一同期組じゃないからさ、多少は鍛錬の時間の差とかもあるけどね。かといって何も考えずにがむしゃらに訓練できるほど熱い性格でもないし。じゃあどうする？ほら、才能不足を自覚しながら訓練をするのって精神的にもきついんすよ。うわー、できない人の悩みね。だから頑張りたくない。だけど大事な人を守るために後悔はしたくない。諦めたいのに諦められない。こんなもやもやした感情がずっと心の中から離れないっす。アモンモンがこんなに語るの初めて。あれ、ここまで語ったことあった？アモンモン人に。本当にダサいっすよね。自分が嫌になるっす。ダサくない。頑張れる人はかっこいい。まあ、こんなことを話せる相手はボスキさんぐらいっすけど。あ、信頼してる。いいじゃない、心のケアセンターだよ、ボスキは。はあ、あれ？あれ、ボスキさん、ひょっとして寝てます？もう。もう、可愛い後輩が悩んでるんだから、何か慰めの言葉とかないんすか？人が立って寝るわけないでしょ。ああ。ああ、そうだな。あ。アーモン。剣を取れ、アーモン。おお、伸ばした！急に。え？日本刀。え？何？
どうしたのボスッキー。やっぱ体でぶつかるんだねボスッキーは。忘れられぬ過去。剣を取れってボスッキーさん何を言い出すんですか。はい、見せてやるよ無秩序のフェンシングを。ああ要するに今より強くなりたいんだろ。強くなりたい。じゃあ強くなりたいやつに必要なのは慰めの言葉じゃねえ訓練だ。三笘の1ミリだ。ああだったら俺が鍛えてやる。おお。やだな。いやいやボスキさんそういう熱血系は俺たちのキャラじゃ。うわっうわっうわっあっぶな。ボスッキー厳しいね。割と厳しいっていうか多分人の気持ちを一番に汲み取るからそれに一番適した行動をするんだろうね。うその目はマジみたいっすね。あれじゃない、こんなさ会話じゃなくて実際に体感させることによって経験させるのって2回組じゃボスッキーぐらいだよね。プライスレスとかさなんか相手の ことをいろいろ聞き出してなんかこういうのがやりたいこういうのがやりたいってやるけどさボスッキーってもう最初から直線で本質に行くよね。なるほど分かったっす。ならこっちも覚悟を決めて、うん、行くぞ。強豪校の監督みたいな性格してる。キンキンキン。え、うわっ、マジで早いっす。早いよボスッキーは。だってハンモックはあんな短時間で作れるほどだよ。くだけどまだまだ人間の倍速再生。おお。しばらくして、え、暗いな怖いな。キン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 。うわっ、街売りの少女ここに来たら買うのかな、訓練続けるのかな。町売りの少女です。どうも町売りの少女です。どうもこんにちは町売りの少女です。すいません町を買ってくれませんか。どうぞ。え終わりだ。これで俺の10連勝だな。手加減しないねボスッキー。いててまた瞬殺されたっす。瞬殺、本当に実力差あるんだ。はあ、ボスキさん慰めの言葉どころか手加減すらしてくれないっすね。ああ当たり前だ、強くなりたいんだろ。だったら何も考えるな、強くなることだけに集中しろ。侍なんだけど。アモン、お前は俯瞰して物を見すぎる、だから諦めも早い。ああなるほど。そうだな、頭がいいやつほど諦める理由を見つけるのがうまいからな。わ確かにね、そうかもしれない。だから本気で強くなりたいと思うなら今の悔しいという感情を大事にしろ。どのスポーツでもスポーツマンシップじゃないこれ。スポーツマンシップ、さまないと今のお前には何も守れねえよ。あ、ボスキさん、また舌出してる。舌切られちゃうよいつかボスッキーに。俺は主様のところに戻る。遅くなると心配させちまうからな。お前も気が済んだら適当に戻ってこい。うわボスッキー、本当人間観察してるのかないつも。モニターの前で監視カメラをセッティングしてずっと見てるとか、それが趣味とかボスッキー。ザザザ、もうやれやれ好き勝手に言ってくれるんすから。悔しいという感情を大事にしろか。悔しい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 、それぐらい言われなくても分かってるっすけど、はあ、自分で考えるのと人から言われるのじゃやっぱり全然違うっすね。確かに人間とは他者から言われてこそ自覚するものだよ。バイアリストテレス、あ、私の脳内のアリストテレス。ふう、あ、あそこまで言われちゃ仕方ないっす。
それじゃあありがたくボスキさんの言葉に乗せられて。野生のクマとか訓練相手になってくれない？もっと訓練を積むすかね。おお、なんか熱くなってきたよ。熱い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 、燃えてる燃えてる。町ユリの少女か、あボスキ、はあ、今のお前には何も守れないか。え、何、ちょっと待ってちょっと待ってちょっと待って、え、ちょっと待って、え、ちょっと待って、え、え、母、ボスキ、あなたに会えてよかった。お母さん、確かに血筋が一つ飛んでおばあちゃんの話しかしてなかった今まで。あ、おばあちゃん、私はあんたと暮らしていて幸せだったよ。え？え？何この言葉？最後の言葉？ち。ち、我ながらよく言えたもんだ。守れなかったのか。あの時、青鸞家から大切なものを守れなかった。おい、青鸞家！やっぱだと思ったよ。もう、サルジスケに協力してる時点で、あれだと思。ああ、もう青鸞家に電力いけないようにして電線切って、うわ青鸞家だよ、うーわ青鸞家だ、青鸞家、次青鸞家、サルディスの次は青鸞家、青鸞家の時代。でも一個格下だよね、青鸞家ってサルディスより。ちょっと待って、じゃあボスッキーは守れなかったからアモンにヨシアイランドにあれだけ強く言ったんだね。守れるべきものがあるうちに守っとけよっていう意味で。ボスッキーナースコールだったんだよ今の。うーわー、ちょっとなんか、はあ、だからボスッキープライスレスの時キレたのか。すっごかったよね、もう自分が死ぬ気ぐらいの勢いで言ったよね、プライスレスがさ、悪魔化した時。なるほど、ちょっともう青鸞家、パワハラサンバの次はパワハラ青鸞家。